大家好，我们是柚子，请多多指教。皆さんこんにちは、ゆずです。ゆずのリーダー北川ゆずです。サブリーダーの岩沢浩二です。僕たちゆずは3度目の単独台湾公演が決定しました。タイトルはゆずアジアライブ2019ゆずのみ拍手喝采です。はい、現在ですね、我々ゆずは国内でですね、弾き語りでパフォーマンスを行っておりますけども、台湾でもなんと2人だけで弾き語りで来日行いたいと思います。はい、日にちは9月28日と29日台湾レガシーマックスで行います。ライブで皆さんにお会いできることを楽しみにしています。ぜひみんな楽しみに待っていてください。お相手はゆずでした。谢谢大家。